まず自己紹介をします。東京海洋大学情報通信工学研究室の金森です。ロボットカー名はしらす丸です。で、今回ロボットカーコンテストに初参加です。で、まずこのロボットカーのアピールポイントとしてはシーラス信号を用いているということです。で、制御アルゴリズムとしてはピュアパースイットアルゴリズムというものを用いています。この後は今回使用する競技場所の紹介と実際に誘導制御している動画となります。